お疲れちゃんです。ラットです。今回はですね、キョスケスキラってことで、まあ、やっていくんですけど、まあ、デッキがですね、こちらでございますね。はい、で、まあ、キョスケスキラの、まあ、枯渇かな、まあ、この、あれですね、なんか前も、そのキョスケバルーンを出したことがあって、その時と本当にほぼ一緒で、このスキラフラークが前はバルーンだっただけなんですけど、ですね、もうこれがですね、もうこの形、この、まあ、なんだろうな。まあ、フリーズもありで、キョスケは、まあ、メガナイトでもどっちでもいいんですけど、もうこの、枯渇系のこの形が、正直強すぎて、もうこの、スケラの枠は別に何を入れても強くなっちゃうっていう、まあ、説がですね、ありましてですね。だから別にこの、スケラの枠は、まあ、バルーンでありましたし、別にロイフグだったり、まあ、なんだろうな。何がだろう。まあ、ラムライダーとか、まあ、普通にホグだったり。まあ、攻める系のカードとかだったら別に正直何でもいいと思いますね。なんで結構デッキを作りたいとかっていう、まあ、悩んでる方とかいたら普通にこの、まあ、このあれですね、この 5枚固定の、まあこのキョスケの枠は正直メガナイトでも、まあ、どちらでもいい、まあ、キョスケがメガナイコ、まあ、メガナイト、メガナイコ、メガナイト、あの好みの方でね選んで、まあ、今だとこの、まあ、フリーズもワンチャン別になくてもいいですね。なんかまあフリーズあんま使わないなとかちょっと嫌だなって方は、まあフリーズの枠もね、まあ、変えていいと思うんで、この2枚は別に好きに入れてしまえば別にもう効果が強いんで、正直何を入れたところで何入れても強くなると思うんでね、まあいろいろ試してもらえればいいかなと思いますね。はい、ということで今グラチャでね、9勝無敗で、しかも今グラチャで多分いい感じでこの12位が続いてるんでね、はい、これはちょっと事件ですけど。けど、まあこれ、まあ、ちゃっと3連勝して、まあ12勝したいと思いますね。はい。というわけで、まあ、キョスケスキラーじゃスキラーなんですけど、正直、まあ、スキラーを使わなくてもただ落としちゃうぐらい、なんか意外とね、火力があるんでね、まあ、キョスケ、光栄の、光栄、キョスケからの、まあ、まあ、プリンとか、ギャングとかに、まあ、キアでも何でもいいんだけど、ウッド裂いたら、まあ、キョスケの後ろにつけてあげるだけで、もうそれだけでね、強い。それだけで強い。はい。というわけで、やっていきます。で、相手のこの、竜系 CR ってクランが、グローバル1位のクラン。だから、普通に多分、クラン対戦が1位のとこだから、普通に強い相手ですね。これでもお散歩させられるけど、あー待って、この吹き矢が処理されるだけで違う世界変わる。やめて。うわー、生きるんかい、お前。しかもそっち行くんかい、スキラ。あー。やばいですね。ちょっとあれですね。やばい、相手の防衛がうますぎたっていうのはあるんですけど、まあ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 、言うて、こっからみたいな。とかありますね。相手しかもコウモリも咲いたから三次死ですね。これもここにこれやって、まあ、確実にこれでエリポン壊しますね。この超絶カドスケラってやつですね。あれあれ今のあれですね、だもう二マスぐらい上の方が良かったですね。そしたら相手の今のエリポンも壊せてたと思います。思います。ちょいやっちまいましたね。まあまあまあ、でもけどこっからですね、ふーって感じで、これ多分もう相手のプレイヤーがうまい香りが漂ってますね。やばいですね。相手めちゃくちゃうまい感がプンプンしてますけど、このデッキの強み的なのが防衛がすごい硬いっていうのがねあるんで、まあその防衛力というのを今から見せたいなと思いますね。いやマジで今このロリババがすごい流行ってるんですよ。この今みたいにね、この相手のこのロリババに対して鬼強いで、これ多分ユーノとかだから、でこれでこのままスキラするじゃないですか。でコウモリ来てフリーズして、よいしょ、で今ロリババここに裂いちゃったからこのタワー折れちゃいますね。折れちゃいますね。折れないパターンか。いい防衛すんね、相手も。やば。
そんなにリボン立てる？そんなにリボン立てる？そこまでいる？っていうぐらい立ててくるんですけど、相手。まあでもこれはもう2体の方に気をつけ出していけば、あの2体は守れるんでね。まあ問題はこっちをどう守るかっていうやつですね。でもこれ、はい。これですね。これですよ。これで守れちゃいます。ぽい。ぽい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 。ぽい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 で、一回これを無限に繰り返します。無限に繰り返して、あの、相手のタワー880は、まあ、削るのはもうちょい後ですね。一旦この相手のエリアドを全部回収しますね、防衛で。一旦防衛で相手のエリアド全部回収します。って言ってたら意外と回収できないのかな。でもこれあのスケブとかで全部結局守れちゃうんですよね、これ。でもこれは無理ですね、家の。まあでもこんな感じで、まあちょっと危なげないですけど、まあしっかり防衛していけばアドをだんだん回収できちゃうわけなんですよね。よいしょ。はい、ここが危ないですね。多分右側にワンチャンのあれが来る。ああ、よかった。それは助かりますね。これも、こっちにスケブ出してあげたら、相手のあれは届かないんでね。あれ。ロリババ。ロリババが届かないんでね。で、これも、スケラやっちゃいますか。そろそろ相手のアドが。アドが多分相手なくなってきた時だと思われるんで。で、こういう時に、端前プリンで、いっちゃつきたいけど、やばいかも。さて、調子乗った？この端前プリンのせいで負けるまで。いや、神延命までない。で、このプリンどうせ無視でいいでしょ。無視というかハンターっすね。OK! 勝った。お、GG ですね。これ。今の見ました。これマジで、めちゃくちゃいい、めちゃくちゃいい、いいプレイだった。これだって今、途中エリポンやばかったんですよ。このまま、デッキ、まあ、見てわかる通りエリポン壊せないんで、エリポンどうやって壊すのっていう話なんですけど、まあ、壊さなくていいですね。壊さなくても、あの、ロリババザップの30子だと、また話が変わってくるんですけど、まあ、今このロリババだけとかだと、もう、ロリババって射程が短いんで、スケブとかギャングとかをこの、相手のこの端前じゃなくてね、この自分のタワーの付近に出してあげれば、相手は処理できないんでね。無双しちゃいますねっていう話で、防衛力が鬼高いです。鬼高い。はい。で、今度の相手はジャイサンスペかな。ジャイサンスペとかだとな、どうなんだろう。おや。これでも相手のライドラ爆破で多分どっか行ってくれる。よいしょ。多分これいらないんですよね、防衛。OK。まあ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 、プリンス全滅したかったですけど、まあ、しゃあないですね。で、プリンスがちょい厄介ですけど、まあどうすればいいんだろう。まあ適当にして、気取りしつつ、まあすることないんで気をつけ展開でいいですかね。はい。で、最悪防衛やばかったら、まあフリーズで防衛するか、無視してこっちがスケフリで落としてしまうっていう。まあ、守れそうなら守れで、守れそうにないなら11を狙うっていう。何ですかね。あ、これとかも美味しい。これだってさすがにスケラーだと思ってないから、これで相手のプリンス無能になって、で、このフリーズで、まあ、キョスケ届くし、ライドラも処理できる。で、タワーにダメージ入って、タワーも落ちちゃう。で、このまま、プリンスも爆破でバイバイ。完璧じゃないですか。やばくないですか？これマジで使ってみてほしいんですけど、この枯渇どもが強すぎて、正直、スケラでもバルーンでもホグでも何でもいいから、いい。何でもいい。使いやすいやつとかレベル高いやつぶち込んどけば勝てるんで。まあ、マジでおすすめですね。まあ、自分でデッキ作るのもいいですし。ぽい。しかもこのフリーズがね、防衛で強すぎるから、えぐいんすよ。バルーンに対しても。対空もちょいとあるんで、しかも、多め。多めっちゃ多めだし。で、ここで今相手がサイドじゃないか。サイドじゃないか。サイドじゃないですか。ウッド。だから、その瞬間に、キョスケの後ろにね、ギャングとか吹き矢を付け足してあげると、まあ、こんな感じで相手は、映ってくれます。で、これも、追加ですね。
ぽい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 。いや、楽勝ですね。もうグラチャリがぬるい。ぬるすぎて話にならないです。よいしょ。で、巻いたウッドが、なんか、はい。これでスケブ、どっちかが残って、へん。はい。で、まあ、イージーですね。本当に、なんかデッキが強い感が、パないんですよね。よいしょ。あれ、キョスケ爆発して、早く。で、これ、鮮やか。ってことで、今、グラチャレ11-0。やべですね。久しぶりに。めちゃくちゃ調子いいっすね。ってなわけで、ラストですね、ラスト。そう、およそ、フォー。本物？まさか？いや、偽物かな？本物だったら、いや、本物っぽいっすけどね。めちゃくちゃクロスが上手い人っすね。海外の。テスラクロスを使うプレイヤーで、そうそう、あちゃのね、マジ上手い人だけど、あ、そう、ゴレム使うんだ、こいつ。本物っぽいっすね。ゴレムを使うイコール本物っぽくて、これはもうここでスケラして、お、しかも相手ロリバーサイト、あー、ポイズン回しましたね、今。それ、お、うまいっすね。相手が今、スケラに対してなんかユニット出してきたら、このゴレの、ゴレというか、キョスケのな、キョスケのね、爆破で、こう、要所にできたっていうやつですね。そう、ゴレポイのポイズンが、まあ、厄介なんで、まあ、スケラを打って、まあ、スケラに対して、ポイズン使わせて、まあ、こっちがスケブとかで楽に防衛するっていうのが、まあ、理想っすね。まあ、このキャラに対しても多分、ベビドラとか出してきたら美味しいんすけど、どうだろう。美味しいっす。これ、キョスケ受けてからのスケラで、で、ギャングとかも公園につけたいっすね。そしたら、ギャングかスケラどっちかにしか、相手はできないんで、あ、これだって今、あ、まあ、ポイズンっぽいからです。で、こういう時に本当にギャング追加とかできたらめちゃくちゃいいんですけど、じゃあもうこれコウモリが入るわ。あ、ポイズンも消えた。おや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 、おや、まあ、グラチャレ12勝目にふさわしい相手ですね、これは。今、ハシマイプリンすると、メガゴちゃんが来るでしょ。あ。まあ、そういうこともね。ありますよと。で、これは弱性吹き矢でこのままボス撃を壊してもらって、今ちょっとね、もう今しかないですね、攻めろ。なんでワンチャン11交換とかっすね。あ、待って、うまい、それはうまい、ターゲット外れてる。あ、ケイトをみたいな。これだって相手ランバでしょ。これはこっちをスキブレとかしたいけど、多分これロリーババクル、あー、まあ、言うてね、言うてよく守れてる方だと思います。で、これもうシャアなし、ターゲット受けてからですね、ちょい危ないですけど、まあ、ちょ、相手の防衛がうますぎるまであるから許してほしいな。そう、これが海、これでターゲット外してくる。おやー、待ってな、待ってくださいよ。でもまだ参る。一回墓石を壊して、これ、フリーズで固めて、ちゃっちゃ溶かして、OK。吹き矢で急いで処理。あるよ、全然ありますね、多分ですけど。吹き矢にターゲット取って欲しかった。いや、これポイズンだけだと落ちない。オッケー。しかもロリバ使った。来た。見て。奇跡。あ、やばい。あー、なるほど。いや、いい防衛するやんけ、ただ。あー、これ、無理ですね、多分。けど、まだ、相手はゴレを出したら勝ちみたいなとこあるんですけど、このベビドラ無視で、お、これはまだ僕がスケラ打ってないんで、あるっすよ、全然あるっすよ、これマジであるっすよ、マジである。いやー、きついのかなー、いやー
相手のボーイが鬼、あ、待って、そんな落ちある、おい、ふぅこれはまあしゃあないっすね、しゃあなし、しゃあなしってことにしよう。奇跡のスケブがギャングで勝つみたいな、まあ、ことは起きませんでしたね。まあこれはマジでね、しゃあない、しゃあなしっすね。11のさっきまで楽勝とか言ってたのに、お恥ずかしい、お恥ずかしい。おーい、とどめを刺さんかい、早く。で、これはでもワンチャン相手がふざけてる間に落としていくと、あー、てかワンチャン引き分けにしてくれようとしたみたいな優しさがあったかもしれないですね、もしかしたら。そう、結構仲いい、仲いいというか、前あのミラティブしてた時に来てくれた海外プレイヤーなんですよ。いい、いい、ただのいいプレイヤーですね。ふーってなわけで、まあ、気を取り直して、そう、相手の防衛が今うますぎたんですよ、マジで。普通だったら、スケラに対して、ロリババで防衛するときが来るんですよ、絶対。だけど、100%、すべてに対して、ポイズン防衛っていう徹底ぶりをしてましたね。やばいやばい。今の、うまい。なんでまあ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 、でも立ち回り的にはこんな感じでやれば結構いいかなと思いますね。はい、よし、じゃああれですね、ラストラストちゃちゃっと勝っていきたいんだけど、そう、最近はなんかクラチルのマッチングが長いみたいですね。ふぅ、あ、そう、明日ですね、この動画が上がってる次の日の動画で、多分ですけど、まあ8割方9割方キョウキョウさんとのコラボ動画上げたいと思います。ずっとずっとというか、前撮ったの撮ってたんですけど、編集とかに時間がかかっててなかなか上げられてないんで、ちゃんと明日に上げたいなと思います。長すぎ長すぎやしませんかね。やばいですね、マジで長い。カットするのもめんどくさいし、まあ、カットしないけど。あ、来た。さあ、よろしくと。ちゃちゃっと、ちゃちゃっと一本折りたいですね。プリンとかに対して、ロリババ咲いてくれて、その後、キョスケギャングとかでタワーを落とすみたいなことがよくあるんでね。で、まあカードの咲き方とかは正直めちゃくちゃ適当なんですけど、これバルーンかな、いや違う、もうこういう時にもう僕は暇なんで、暇というか、まあすることないんで、キャスケ展開します。まあ正直何でもいいと思いますね、本当に。で、これも吹き矢展開からっていうか、まあ、吹き矢展開してスキル、あ、しかもロリババそっちに咲いた。あ、でもこれポイズンかな、またこれ君、あ、落ちてくる、お疲れ、エレキバイバイエレキが飛んでった。いや、でもこれ勝ちましたね、もうなんかもう勝った感やばくないですか。だって、あ、ロイジェイっすね、相手のデッキロイジェイっすね、ロイっすね、ロイロイだ、ロイ、まあ、ロイジャイだから、まあ、ロイ・ロリババとベビドラ・エレキ、まあ、意外と範囲攻撃多めっていうのがちょいと厄介ですけど、まあまあまあ言うて、まあ、こっちもフリーズあるんでね、このフリーズが正面最強ってなわけで、フリーズボイしとけば永遠に負けることはないと思いますね。ぽい。なんで僕は、まず1700を守りたいですね。守りたいです。あの50号どうやって落とすかなんですけど、あと。で、こういうのをちゃんとこう手前の方にね、出すのがすごい大事ですね。あの、読みロリババされた時に、処理されちゃうんで。ふぅー、で、ワンチャンこう来ますね。で、プリンと、まあ、吹き矢と、で、ここフリーズですね。お疲れ。お疲れですね。で、僕がこのスケブとか、多分スケブとかそういうの出すと思ったんだ、大体読みロリーボがしてきましたけど、オツですね、オツンポ GG。 残り40秒、引きこもります、引きこもり、
ちゃんとこのプリンと吹き矢をちゃんと離して出すのすごい大事です。来ましたね。でもう一回フリーズですね。これで今度は逆に出してあげるみたいな。でまあコウモリは絶対相手には処理できないんで、ぷい、まあビビドラぐらいですね。はい、まず10秒なんで勝ちですね。最後攻めて終わりにしましょう。イージーですね。マジでやばい。本当に強いと思いますこのデッキ。まあ別にバルーンでも強いんですけど、ふーってことで余裕ですね。ぜひぜひマジでね、まあ、使うのもありですし、適当に改造するのもありですし、よし、おや、ってことで、おいしい、これラムライダーだったら神、いらないなおっさんは。はい、てなわけでこちらですね、こちらのスケフリー、よければ使ってみてください。はい、というわけで終わりにしたいと思います。よければチャンネル登録と高評価の方よろしくお願いします。ではお疲れ様でした。